シカゴ親父の機械工房。シカゴ郊外に住む機械いじりが大好きな親父がヴィンテージのホンダ CB550 コアを手に入れ、動かない鉄の塊を分解して直していく動画シリーズです。今回は新しいバッテリーをつける、スパークプラグをつける、エンジンがかかるかテストということでやっていきます。新しいバッテリー 12V をつけます。プラグレンチというスパークプラグをつける専用のレンチです。3段のスパークプラグをつけます。1番と4番は前にやりましたが、2番と3番は奥にあって取れなかったから今つけています。エンジン始動、初爆を確認。まだガソリンが全部に回ってないからつきづらいです。キャブがかぶり気味です。キャブの調整をしないといけません。
の手動を確認したので、キャブの調整をしました。音の違いをお聞きください。
い CB554 を手に入れてからエンジンを始動するまでの第1部はこれで完結です。ご視聴ありがとうございました。第2部ではブレーキ、タイヤ、燃料タンク、シートを直し、公道を走れるようにしていきます。第3部ではアメリカの街並みを走る動画をお届けできればいいのですが。では次の動画でお会いしましょう。高評価、チャンネル登録をお願いします。ありがとうございました。